んさん、ジン、また会ったね。店長のご両人、よくぞ来てくれた。二人とも機嫌が良さそうだ。講習の準備も順調かい？これも六分街の皆さんのおかげです。自発的に参加してくれただけでなく、いくつかの街区で宣伝もしてくれたんですから。シュエンさん、後で副総監と一緒に質問タイムなんでしょ？安心して、誰も手を挙げなかったら私が率先して質問するね。それはお手柔らかに。ぬしらは知るまい。主演はこの手のことが一等苦手でな。緊張して咳をするまいと、我の茶壺から三杯も飲んだのだぞ。長官、お客様とお話し中のところ申し訳ありません。こちらは先ほど届いた報告書です。カルロモロンから提供のあったフォロー内の複数地点について、具体的な座標を解析しました。お二人に目を通していただきたく。ありがとう、ご苦労様。また先ほど連絡があり、ブリンガー長官が間もなく到着されるそうです。メディアもすでにあなた方の写真を撮るために待機していますよ。主演、我らもお迎えに上がらねばならぬようだ。これらの地点については 2,3 日中に人を連れて現地に。なんぞこれは、何やら奇怪な座標に見えるが。奇怪？先輩、何か気づいたんですか？どうした？何かあったのかい？リン、アキラ、すまぬな。受け取った報告書にどうもおかしなところがある。少し主演と相談する必要があるゆえ、主らは先に建物に入っておれ。死刑。お兄ちゃん、カルロモロンってこの前 EMP 発生装置で事件を起こした犯人だよね。あれのこと絡みかな。なんだか嫌な予感がする。シュエンさんたちの近くで様子を伺ってみよう。先輩、モロンが提供した座標ですが、確か彼の組織が以前に下見をしていたという地点だったはずです。先輩は奇怪と言いましたが、具体的にどういうことです？主演よ、前に広場で見つかった例の怪物、覚えておるな？もちろんです。あれの残骸を回収する作業が確か今日の午後に。
この2つの事件には関連があるとかもしれぬ。気づいたのだが、モロンが提供したいずれの座標も残骸を運ぶ自動輸送車の走行ルートと重なっておる。何ですって？モロンが持っておったあの EMP 発生装置も車両のセキュリティに特化した改造がされていた。その上でうまく使えば伝送系を破壊せず解除できることは実証済み。組織がエーテル物質用の密閉容器を仕入れたというモロンの証言から、治安局は奴らの狙いを大企業が希少なエーテル資源を運ぶ輸送車両と仮定したが、実のところ企業の輸送車両と治安局の自動輸送車は同じ型式なのだ。もしそうなら自動輸送車が危険です。車両は今どこに？確認する。見つけたぞ。信号に遅延はあるが、車両は目的地に近づいているようだ。だが記録によると、およそ15分前、ホロー内のある地点で10分前後停車しておる。一見短いようですが、 EMP 発生装置を手にルート上であらかじめ待ち伏せておけば、証拠を持ち去るには十分な時間です。先輩、このことを局に報告しないと。すぐに連絡を。まあ待て、主演よ。ホローを走行する自動輸送車はホロー内の構造変化などによってその場に一時停車することがままある。故に自動輸送車が襲撃された根拠はないのだぞ。この段階で報告したところで局は人をよこしたりせぬ。せいぜい規定にのっとり遠隔分析というあたりが関の山であろう。確かに。ですがそんな悠長なことをしていては間に合いません。心配事はそれだけに限らぬ。例の怪物の回収は日時が決まって間もないこと。ましてやホロー内の走行ルートなど機密も機密なのだぞ。民間人には知る由もない。だがモロンによれば、奴の所属する組織はある程度時間をかけてホローを下見していたというではないか。つまり治安局に内通者がいるかもしれないと。さよう。今輸送車のことを報告するとやぶ蛇になりかねぬ。状況を鑑みるに我が自らホローに向かった方が良さそうであるな。待ってください、先輩。それは服務規定違反ですよ。第一、リスクが大きすぎます。主演よ、これは一刻を争う事態なのだ。我らが言い争っている場合ではないぞ。今日の講習には大変な準備を費やした上、メディアも大勢詰めかけておる。主にとってもブリンガー長官に良いところを見せる得がたい機会。この場は任せたぞ。我は主の部下だが、それでも先輩と呼んでくれるではないか。今日ひとたびはその先輩を信じてみよう。必ず無事に証拠品を持ち帰ってくる。ブリンガー長官の車です。長官が到着した。逡巡しておる暇はないぞ。主演よ、あとは任せた。ではな。
祀るべく亡きを祀るは徹来であり、義を見てせざるは言うなきなり。ん？先輩が言ってたことですよ。大事なのは私たちが治安官として何をすべきかを知っていることだと。私は長官の影響でこの仕事を選びました。ですがそれは彼への恩返しでも褒めてもらうためでもありません。あの時の長官と同じように。誰かを守れる人間になりたい、それだけです。無視は。先輩、私も一緒に行きます。あのホローにいる敵は一筋縄ではいきませんよ。二人で証拠品を守り抜きましょう。それにブリンガー長官があの時の長官のままなら、私たちの選択を認めてくれるはずです。あの怪物の証拠が危ない以上、私たちも指をくわえて見てらんないね。前回のようにあの二人を可能な限りサポートしよう。私はあくまで技術屋だよ。いつでも出撃可能。操作
ークはここだよ。周囲を我らの推測に照らせば、犯人はすでに証拠品を持ち出しておるはず。いかにして奪還すべきか、良い考えはあるか。はい先輩、思ったんですが、犯人が治安局に異変を悟られないよう輸送車の伝送系を破壊していないとしたら、ドライブレコーダーも生きている可能性が。車両が一時停止していた具体的な場所を割り出せます。証拠品は決して小さくはありません。犯人も素早く移動することはできないでしょうし、その過程で痕跡も残しているはずです。これらが行方を探す手がかりになるかと。うむ、理にかなっておる。まずは輸送車を見つけ、我らの推測が正しかったかどうかを確かめねばな。輸送車の信号を我はモニタリングできる。いざ行かん。お兄ちゃん、周縁さんとチンイは先に自動輸送車を探しに行くみたい。フェアリー、輸送車の位置はわかるかい？皇帝、治安局自動輸送車の正確な位置を測定中。フェアリー、2人が最速で輸送車の近くまで行けるよう私たちでサポートするよ。ルート設計は任せたからね。自動輸送車の GPS 信号はそこであるの？ここの移動装置は使えないみたいです。向きを変えてみるとしよう。うん、これは重い。お兄ちゃん、主演さんたち立ち往生しちゃってる。マスター、付近の団体射出装置は方向を調整できます。よし、みんなのために近道を開くよ。ここのスイッチは全部何度でも操作できるからね。向きをよーく考えて。ん？装置が勝手に動いた。装置が使えるようになりましたよ。うむ、出発するぞ。だがどうも妙だ。お兄ちゃん、私たちもついていこう。マスター、自動輸送車へ向かうルート上に高エーテル活性反応です。
動輸送車は近い。先輩、すぐに向かいましょう。自動輸送車です。先輩、すぐに車両の状況を確認しましょう。外観は異常なし、何かが破壊された痕跡も、ドアを開けた形跡も全くない。中を、はあ、証拠品の保全が目的とはいえ、勝手にそんなことしたら始末書と減給は免れませんよ。外観は異常なし、何かが破壊された痕跡も、ドアを開けた形跡も全くない。中を調べねばならぬようだ。でも今は考えないようにしましょう。先輩、車のロックを開けるのを手伝ってください。あれ、証拠品の入ってる箱ちゃんとありますね。シールで封もしてありますし。主演、ファイルにあった証拠品の写真と比較を行った。シールの角度が3度ずれている。箱の中にあるエーテル物質の気配も広場で感じたものとは異質であるぞ。やっぱり犯人はすでに証拠品を持ち去っていましたか。そうではないと見せかけるためにわざわざこんなものまで用意して、盗むだけではなくハンドの目も欺こうとしていたみたいですね。あの怪物にはどうやら人に知られてはならぬ秘密があるようだ。シュエン、用心せい。などもうとうないと見える。どけ。先ほどの言い方からすると、我らが来ると知っていて車両の近くで待ち伏せておったようだ。一体どういうことなんでしょう。まさか私たちが証拠品を探しに来るという情報まで漏れていたと。おい、あの二人は片付いたのか。やつらの仲間が追ってきよった。急ぐぞ。
帝国治安官の付近に複数の生体反応、急速に接近中。治安官2名に直ちに向きを変えるよう勧告してください。このままでは武装した大勢と鉢合わせることになります。お兄ちゃん聞こえた？主演さんたちの進行方向に敵が大勢待ち構えてる。なんとかして二人に伝える方法を考えよう。お兄ちゃん、それはちょっと間に合わないかも。地図を見る感じ、主演さんたちはもう行き止まりに追い込まれてる。先輩、気をつけてください。ここにも待ち伏せが。捕まえろ。どかぬか。生まれた。気をつけい。包囲されており、落ち着いて対応しようぜ。敵の攻撃が激しい。私たちを制圧するために一体どれだけの人数を。射撃を続ける。見事な一撃ね。違法のハンドメイド銃を所持。慎重に対応してください。簡単には振り切れないようです。応戦しないと。ですがこのままだと弾薬が底をつきます。ねえねえ、た1エネルギー最大。いつも打尽にする。一点集中。チームワークは満点。俺様の出番だ。二人とも建物の中に閉じ込められちゃった。リン、まずは落ち着こう。確かに主演さんたちは包囲されているけれど、二人のいる場所なら敵もすぐには手を出せない。近くに何か使えそうなものはないか今のうちに確認しよう。マスター、目標治安官の所在エリアから不安定な空間の裂け目が複数検出されました。一般的なキャロットのデータには表記すらされないものです。この裂け目を利用できれば目標の2人を現在地から離脱させられます。お兄ちゃん、フェアリーが空間の裂け目を見つけたよ。問題はどうやってそこまでのルートを2人に伝えるかだけど。助手にもフォロー環境であれば、私はチーイー治安官の持つ無線へ安全にアクセス可能です。待ってよ、チーイーの無線になんてかけたら私たちのことがバレちゃうでしょ。プロ騎士がいるという事実が露見するだけならリスクとしては許容範囲内のはずだ。今はとにかく2人を救うことの方が大事だろう。確認、マスターの当面の目標は治安官2名を現在のエリアから離脱させることですか、それともこの苦境から救出することですか。フェアリー、それってどう違うの。して
遠隔通信状況下において治安官2名を現在のエリアから離脱させられる確率は 87.1% です。ですが飢餓の戦力差が極めて大きいため、目標の周辺環境をリアルタイムに把握できない遠隔通信では失敗のリスクが急速に高まることがありえます。つまり周縁さんと珍医の安全を確保したいなら、お兄ちゃんがプロ騎士として同行するしかないってこと？肯定ですが、マスターを治安官の面前に立たせることは比較的大きな安全上のリスクをはらんでいます。もうほんとめんどくさいんだから。シュエンさんとチーンが治安官じゃなかったら何にも迷うことないのに。リン、チーンが言ってた言葉を覚えてるかい？義を見てせざるは言うなきなり。シュエンさんとチンイーはいい人だ。僕たちが将来背負うかもしれないリスクなんかより、今手をこまねいていたせいで生涯悔やみ続けることになる方を僕は恐れる。お兄ちゃん、それにいい方向に考えてみよう。みんなが協力できればピンチを乗り越えられるだけじゃなく、盗まれた証拠品も取り返せるかもしれない。肯定、マスターの考えは合理的です。それもそうだね。なら早速二人を助けに行こう。いかん、行くも戻るも敵が完全に塞いでおるぞ。どうにかして注意をそらさぬ限り活路を見出すことはできぬな。主演はこの窮地を脱する策が浮かばぬ場合は我が敵を引きつける。主はその隙にここを脱し生き延びよ。は？先輩、何バカなこと言ってるんですか。フォローへ調査に入ることをガンとして譲らなかったのは我だ。我が思いとどまっていれば主までも危険にさらすことはなかった。それに我は人の身にあらず、ボディを失うことは大した問題ではない。だが主は違うであろう。待ってください先輩、私はあなたの上官ですよ。今日のことで席を追うべき者がいるとすれば、それは私です。あなたの身体機能は私より優れています。一人だけ逃がすとしたら、より生還する確率の高いあなたであるべきです。主演よ、今は言い争っている場合では。その通りだ。口論はやめよう、二人とも。何やつ？無線から声が。私たちの暗号化周波数を解読した。一体どうやって？どっちをおとりにするかなんて、そんな議論している場合じゃない。二人揃ってここを切り抜ける方法、知りたくないかい？主は何者だ？どうして我らが主の言うことを信じられると？信じる根拠になるようなものは出せないけれど、僕はプロ騎士だ。本来なら君たちの前に現れるべきではなかった。プロ騎士である以前に僕は良識ある人間だ。君たちを見殺しにはできないというだけのことさ。よかろう。主の見立てではいかにすべきであると？
僕が逃げるチャンスを作る。さて指示を出すよ。ですがまだ敵が。任せてくれ。今だ、急げ。逃げたぞ。次はどうすれば。裂け目に向かって直進だ。裂け目。前方、裂け目がもう一つ。どこまでも追ってくる。これじゃ拉致が開かない。打開策ならある。リスクは伴うけど二人ならいける。義士よ、いるのであろう。姿を見せぬか。二人ともようやく会えたね。無視は白義重工のポンプではないか。いや波のポンプに無視ほどの知能は持たせられぬ。ましてや我らの無線に介入する能力などもってのほか。無視一体何者だ。先輩、聞いたことがありませんか。インターネット上にかつていたという伝説的なプロ騎士。自らフォローに入って先導するのではなく、フォロー内外をリアルタイム通信で結ぶことによってそれを可能にしたという。パエトーンか。その通り、僕がパエトーンだ。なれば我らが白義重工の通報を受けた時、無視は陰で全てを見ていたのだな。そうだ、あの日僕はフォローで白義重工がなくしたものを探すのを手伝っていた。でもその奥で思いがけずあの怪物に出くわしたんだ。君たちと同じように僕もあの怪物には裏があると思った。あれの背後に隠された陰謀と僕がずっと追いかけていることが関係している可能性があるんだ。つまり私たちを助けたのは、証拠品が無事ハンドに渡り怪物の真相が明らかにされることをあなたも期待しているから。そう、つまり私たちを助けたのは、証拠品が無事ハンドに渡り怪物の真相が明らかにされることをあなたも期待しているから。そういうことなんですね。そういうことだ。証拠品を取り返したいなら今からでもまだ遅くはない。治安官要請マニュアル173ページ。緊急事態発生時、治安官は市民を身元調査なしで協力者に任命できる。先輩、それは。僕たちの目的は同じだ。力を合わせれば必ず証拠品を奪還できる。わかりました。確かに今はあれこれ質問している場合じゃないですから。パエトーン、正式に私たちへの協力をお願いします。でもあなたも見た通り、敵は明らかに万全の体制で襲ってきています。今の戦力で
彼らと正面からぶつかるのは無謀です。心配いらない、僕に任せてくれ。戦力で負けているならフォローの特性を生かして渡り合おう。僕はそういうことが得意なんだ。自動輸送車の停車地点付近です。周囲の環境データをロード開始。マスター、前方に廃棄されたツールボックスがあります。この事件に関連する手がかりと推測、気にかけておきましょう。さて、治安官の本領発揮と行こうぞ。思考空間を構築して手がかりをつなぎ、事件を解き明かす。これを使い我の思考空間にアクセスする。デバイスで思考空間を視覚化しました。集めた手がかりは記憶エリアに入れられる。隣接する手がかりを埋めれば問題も浮かび上がろうぞ。今はまだ手がかりが足りぬ。戻ってよく探すとしよう。隣接する手がかりが足りないため問題に回答できません。マスター、ここの地面には人為的に隠された足跡があります。手がかりは思考空間に収納されます。現在地付近の電子機器にそれぞれ程度の異なるトラブル及び破損が検出されました。手がかりは思考空間に収納されます。前方にボンプが1匹倒れています。
手がかりは思考空間に収納されます。横に小型フォークリフトが止まっています。事件の手がかりである可能性があります。しています。少々お待ちください。解析が完了しました。保存した録音を再生します。謎が現れました。集めた2つの手がかりから1つの問題が導かれました。マスター、回答してみますか。
確かに残されていた痕跡から見て犯人たちはフォークリフトで現場に来た可能性が高いでしょう。すべての問題に回答できれば真相はおのずと明らかになる。近くに使用可能な空間の裂け目はありません。皇帝、犯人たちは徒歩で現場を離れた可能性が高いでしょう。それぞれの手がかりを踏まえるとこの推理は筋が通っておる。重要な問題が浮かび上がりました。犯人たちは証拠品を運んでいるばかりか、キャロットもありません。近くに隠れて仲間を待とうとするのは理にかなっています。マスター、事件の手がかりが全てつながりました。これより事件再現を実行できます。事件再現は現時点での手がかりを利用して犯罪のプロセスを再現するシミュレーションです。事件の経過を直感的に知ることができます。中も現実の捜査に役立つ重要なピースが見つかる場合があります。注意してご覧ください。ここに隠し通路がある。現実でも気に留めておくと良いぞ。
に迎えに来てもらうんだ。ブツは手に入った。こっちに行ってみよう。マスター、犯人たちは何やら小さな扉の前でひそひそ話をしています。マスター、現実世界へ調査に戻ることが可能です。犯人たちがどこから立ち去ったかもう分かっています。さあ早く行ってみましょう。マスター、ここに隠し出口を発見しました。見てください、あそこに空間の裂け目が。でもこのエリア、どうやって通過すればいいんでしょう。マスター、侵食されたカメラを発見しました。一部データを読み取り可能です。通行ルートを記録しました。現実世界に戻りましたらリアルタイムでガイドします。犯人たちの通行ルートをマークしました。大助かりだよフェアリー。よし、ルートに沿って進もう。前方に放棄された建物がいくつかあります。マスター、侵食されたカメラを発見しました。一部データを読み取り可能です。
りの事件再現はバーチャル環境につき物を拾うことはできません。収集していないホロ観測データを発見。かくれんぼが上手ですね。再生終了。乗じて不意をつく。彼らを倒して証拠品を取り返そう。行くよ。ドリン。チャンス。来たよ。こらへん。回って回って。ストップ。ドリン。一点集中。精進よし。敵が持っていたこの箱ですが、中はすべてエーテル物質です。本物の証拠品かどうか見てもらえますか。うむ、間違いない。この気配、たとえ密封されたかけらであろうと全身がそう受け立つようであるぞ。よかったですね、ようやく取り戻せました。包囲していた連中も思いもよらなかったであろう。我らに逃げられたばかりか、証拠品まで奪い返されるとは。あとはホローを離れさえすれば安全だ。シュエンさん、チンイ、ホローの出口が近い。君たちをそこへ連れて行くよ。先輩、出口は目の前ですよ。二人とも、今日のところは見逃してくれるということなら、この辺でお別れしよう。安心せい。恩をあだで返せば
雷に打たれると言うからな。それにプロ騎士は問答無用でヒットライというのもかねてより公平さに欠けると思っておった。先輩、治安官がそういうこと言っちゃいけないと思いますけど、とにかくパイトン、本日はご協力に感謝します。お礼を言うのはこっちもさ。自動輸送車が危ないと小さな手がかりから気づいてくれて、証拠品を守るためとはいえフォローにまで入ってくれたんだ。治安官さんたち、それではまた。次に会うときはお互い一触即発の状況でないことを祈るよ。先輩、パイトンは行ってしまいましたね。私たちも早いところ証拠品を持ち出しましょう。うむ、行くとするか。はて、パイトンはこう言っておったな。自動輸送車の危機に手がかりから気づいた。証拠品を守るためとはいえフォローにまで入ってくれた。シュエンよ、今の言葉怪しいところがあったと思わぬか。怪しいところ？あ、そうですよ。パイトーンが証拠品のすり替えに気づいたのはてっきりフォローで輸送車を監視してたからだと思ってました。でもその場合そこに治安官が来たら命令か何かだと思いますもんね。普通あの口ぶりからすると私たちがフォローの外でしていたやり取りも知っていたみたいですね。これは意外な収穫。パイトーンは今日あの講習の場にいたのかもしれんのか。お兄ちゃんだ。今日は暇。一緒にルミナスクエアの治安局まで行かない？え、どうしてまた治安局なんだい？実は今日ね、シュエンさんとチンイーンの二人が元の局に戻る日らしいの。フォローの中だったらお互い会わない方がいいかもね。でもフォローの外ってなったら会いたくても簡単には会えなくなるかもでしょ。一理あるな。せめて二人の連絡先ぐらいは手に入れたいところだ。私が考えてたのはね、二人に贈り物をしたらどうかなってこと。例えばこの治安官が題材の映画「非常なる任務」のコレクターズエディションなんてどう？なんといってもラストで主人公が上官に逆らって住民を守りに行く映画だからね。あれは面白かった。お兄ちゃん、二人はもうすぐ出発しちゃうみたいだから私たちも急いで行かないと。
先輩、荷物の梱包が終わりました。車に積み始めますよ。シュエンさん、ジーン、なんとか間に合ったみたい。店長のご両人ではないか。どうしてここへ？自分たちの局に戻ってしまうと聞いたから、お別れの挨拶に来たんだ。うん、知り合って長いってわけじゃないけど、二人とは忘れられない時間を過ごしたからね。でしょ？だけどシュエンさん、講習の日は壇上でインタビューを受けるはずじゃなかったかい？どうして最後はメガネをかけた治安官さんが？妹は君に質問するのを心から楽しみにしていたんだ。それが顔さえ見られないなんて。ごめんなさい、あの日は急に先輩と厄介な事件の担当になりまして。詳しく教えることはできないんですが、見事解決しましたよ。あなたたちが六分外 EMP 事件の重要な手がかりを提供してくれたおかげです。そうだったんだ。解決できてよかったね。せっかくこうして知り合えたわけだし、ビデオ屋から記念品をと思ってね。治安官が主役の映画なんだけど。気持ちはとても嬉しいです。ただ治安局の規定でこうしたものを市民から受け取ることができなくて。ですがランダムプレイの顧客として買い取らせてもらっていいでしょうか？もちろんさ。毎度ありがとうございます。お兄ちゃん、主演さんたちは出発の準備があるみたいだし、ここらでおいとましとかない？ついでにこの辺をブラブラして、こないだからの悲願になってる美味しいご飯を食べないと。ルミナ文書に臨時派遣されて、こんなにたくさんのことが起こるなんて当初は思ってもみませんでした。いかにもイベントはにぎわい、されど事件はきりなし。証拠品も回収して二じまいと思えば、惚れ惜しいかな、始末書がまた一枚。どうしてまた印を？すみません先輩、電話が。もしもし。珍しいわね、こんな昼間にかけてくるなんて。今日は忙しくないの？ごめん、今しがた我らの卒業アルバムを眺めていてな。なんで急に卒アルなんて。また変な修行でもしているんじゃないでしょうね。ああ、これは写真を頼りに往年の同輩全員の名を思い出そうという修行だ。時に主演、私に宛てた寄せ書きを覚えているか？あなたが誠の正義を追い求め、都市を覆う邪悪な闇を切る誤報の剣となれますように。ちょっと大きな声で読まないでよ。周りに誰かしらいるんでしょ？すまない、だが私はこの一節がどうも気になってな。お前の言う誠の正義と誠でない正義はどう違う？誠のメロンとメロン味の飴のようなものか？どちらもメロンの味がするというものは多い。かたや
私の買うメロンは甘かった試しがない。それでも私は誠のメロンを好む。お前が誠の正義を求めるように、メロンとはメロンなのだ。そこに決して偽りはないからな。みやびなりに励ましてくれてるのね、ありがとう。で、どうしてハンドにいるあなたが知っているの？私が局から処分を受けたこと。白義重工が発見した正体不明の怪物がロッカに回ってきたからだ。私の情報官からも知らせがあった。近々詳しく聞き取りをするため、お前にはうちの課まで足を運んでもらうそうだ。あの証拠品があなたたちのところに？やっぱり何かあったのね。ああ、ここからが本題だ。怪物の残骸に仮面のような人工物の破片があった。そして内部の残留物からは人間の DNA が採取された。あの怪物の身元が分かったと？残念ながら死体が男性のものだということしか分からなかった。都市における全行方不明者および犯罪者の DNA と照合を試みたが、どれとも合致しなかったのでな。都市の外から来た身分登録のない人間という線もあるが、お前はどう見る？犯人はフォローに入ることも厭わず証拠品を奪おうとした。あの死体にはきっと何か秘密があるわ。少なくともその男、全くの無名の輩というわけではないはずよ。同感だ。だが今のところこの謎を解く鍵は見つかっていない。情報ありがとう、みやび。また近いうちに。ああ、それでは。すみません先輩、お待たせしました。今しがたの電話。断片から察するに、ハンドの方で調べていた証拠品の件、進展があったのであろう？ええ、何やら重要そうな発見があったとか。その一方で不可解な謎も増えてはいますが。とりあえず乗りましょう先輩、詳しい話は道中で。うむ、行くとするか。久しぶりね、パールマンさん。弁護士か？遅すぎるぞ。そっちが希望した面会だろうが、どれだけ待ったと思ってる。おお、待て、どうしてお前が。あんな大それたことをしておいて、よくも抜け抜けと顔を出せたな、サラ。それは違うわ、パールマンさん。爆破エリアを住民ごと吹き飛ばすのはあなたのアイデア。それにあなたの技術顧問兼秘書のサラなんて人間は初めから存在しないの。
そう歯を食いしばらないで。私は今日ここへ真面目な相談をしに来たの。法廷では率先して全ての罪を認めてちょうだい。檻の中でも最高の待遇を受けられるよう私たちが計らうわ。最初に私のところへ来て爆破計画をそそのかしたのはお前とその背後にいるやつではないか。それをよりにもよって私一人に罪を着せるつもりか。実に打算的なことだな。聞いたぞ、白儀重工がホローの広場で怪物を見つけたと。回収した残骸も盗まれかけたそうだな。実際私は以前から疑問に思っていた。あの広場に地下鉄なんぞ通っていないのに、お前の計画書には調査と爆破の手配があった。お前らの本当の目的はあれの回収だったんだろう。私が法廷でこのことを喋ったらどうなると思う？パールマンさん、そんな根拠のない妄想に判事が耳を傾けるとでも？妄想だと？ならはっきり言ってやろう。私が握っていると言ったらどうする？貴様とその背後にいるやつがビジョンの爆破未遂に一枚噛んでいたと証明できる？絶対的な証拠。パールマンの話聞いてたかしら？しつこい男は嫌いだけど、彼の切り札は本物と言わざるを得ないわ。楽しんでいるような口ぶりだな。まさか。私は真剣に私たちの協力関係を心配してるの。で、これからどうするつもり？彼のお願いを聞いてあげるの？対処法を考える。
ったあなた。